やろう。闇の白切ホルさん8ルミナドエ。さあ千丸で、マックスパワー招き招きじゃないカロバー疲れてんな。お、いいんじゃない、ナイスコントロール。よしやるか。あ、僕のメガネかけてるイメージ確かにあるかもしんない。アイコンがそうだからね。あ、ここはメンタルいきます。まあ、あの、マントルに関してはね、普通に、1でも、一応セーフなんで。やろうぜ。これいいね。お、え ?304。うま。これは、うますぎ。うますぎコン。いいですね。玉持ちいらんな。からの。おー、いいじゃん。よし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 。いいね。技術が不足しそうであります。お疲れ様です。最強待ってます。ありがとうございます。できる限り頑張ります。お、いいんじゃない?拾っていこう。マックスパワードリンクの使い時きた。今回こっちでいいか。スタミナ踏みたいですね。うん、いいんじゃない。まあ基礎値もまあ悪くはないかな。はい。王の資質。シンカー持っとるやん。本当だ。シンカーぐらいだったらいいんじゃない別に。344。悪くはないか。取っちゃいますかね。リリース。カチウン。バント封じはいけない。順応がレベル4。アウトロー。よし。懸念のホールスアンの評価もある程度高まった。からの。250。あ、いいですね。ありがたい。名教、そして回復。突然センスなくなりますって言ったら。まあ、そこはうまい塩梅で、うまいタイミングでね。なくしてもらえればいいんじゃないかなって思ってるんで。どういう感じで攻めようかな。これいっちゃうか。固定いいですね。うん、筋力もらいます。からの。344、いいですね。まあまあいいんじゃない?そうだな。玉持ちは置いとこうか。躍動はまだいいな。で、踏みましょう。ナイス。黒金終わりかな?終わってねえ。で、なんか回復して精神。84、41。あ、いいですね、マントル。杖。ただここはマントルで。オッケー。なんだ、エンゼル高校だっけ?あれで始めてたなら普通に強い選手作れるよね。あー、そうですね。まあ、昔は、これ、同栄行ってたらマジでうまいなぁ。同栄さーん同栄さーん、これでも1300点入っててこれだから、まあ、悪くはないけどね。拾っちゃうか。これ別に悪くはないな。悪くはないけど、
問題なのは精神裁かんきゃいけないのかな。これ600点入ってますもんね。わあ、これどうやってて欲しかったな。せっかく気使ってチームメイト評価下げなかったんですけど、ちょっともったいなかったかな。うん、4448。まあまあまあ、もうちょい早起きてほしかったな。それ黒金入りました。おっと、250、いいですね。タックも強いし、これは取りたいかな。カロバー使います。かつこれを使います。玉持ち対強打者、急速安定、バランスがどんどん嫌な方向には行き始めているけど、 OK。 肩の爆弾伸び、マントル闇の技術からの、ほう、うん、精神でいいですね。さて問題なのが、はい、さて問題についてウェブでこちらが見つかりました。めっちゃびっくりした。シリが頑張ってくれたの今。オッケー。センスなくなったら試行回数増えてインフレしそう。ああ、まあそうかもね。これエーテルしていいかな。変化来い。ナイス。こういうバランスの取り方を覚えたいですね。うまいことね。21。まあ、連続で精神入んなきゃ大丈夫かな。ナイス。悪くないよ。根性、逃げ玉、鉄腕、名強。精神そんなに入んないで。50、いいね。筋力。あー、回復か。もったいね。まあ、なんとか耐えですね。鉄腕取る。鉄腕、根性、逃げ玉、鉄腕。変化球、対抗心。わー、取れねー、さすがに。さすがに、これはひどい。頼む!わー、何の意味もないターンを過ごしてしまった。技術。あ、いや、全然迷惑じゃないですよ。これ、勝手になるんで、多分顔文字つけたからかもしんないですね。全然表示させますよ。ダンジョンもういらんかもな。ただ、早めにここの、あれは取っておきたいっていうのがありますね。エーテルは剥がしておきたいですね。鉄板、オッケー。重玉からの168か。あー、まあいいかもしんないな。これありかも、今のバランスなら。体力がないよー、やめてー。玉持ちレベル5344、いいですね。これはマックスパワー。処理したいですね、これは。打たれ強さ取ってもいいけどな。根性取ろうかな。で、体力か。いやー、ちょっと、ファントムが絡まんですね、うまく。伸びきれい。根性終わり。体力がギリギリのところですね。おーほい。強いな。まあ、これ勝負していいかな。800点か。そうですね。800点か。まあ、
これでなんとか通していきたいかな。せい、ナイス。オッケー。変化50。おお、いらん。ひどいけどな、これ取ってもいいかも。行くとこないしね。ダンジョンささっと入れたいし。で、踏みまーす。オッケー。ダンジョン入りましての。その気になってきた。回復内数。うん、1万超えました。かつ、おー、いいですね。ようやくちょっと。これ、外せねー。残念ながら外せないですね。うん、今現状これは外せません。イベントが完走しなくなるかもしれないからな。いけい。からの、しっかり終わりました。よし、ちょうど行くとこなくて、ラッキー。筋力、バッチリ耐えてますね。一回お休み。うん、いいんじゃない ?11980。これ変化踏んでないんで、これなんで、まあまあいい感じだと思います。闇の終わり、イベントちゃんと走ってるね。あー、なるほど。変化取ってもいいかも。筋力足りてるしな。踏み、うん、イベント起きず、うわ、やる気強い。ちょっともう筋力いらないんだけど、筋力はもう処理が追いつかないところまで来てますね。これもうちょっと変化球入ってたらだいぶありがたいんだけど、今入ってないからな。入ってないプラス、いやー、これどうやって処理してったらいいんだろうな。開眼します。完全燃焼、いいですね。バランス的には今これはいいんじゃないでしょうか。580点か。580点。まあ、これで燃焼すればいいかな。燃焼系。筋力、マジか、すごいな。こんなに筋力が余るとは、全く思いもよらないところ。うん。もう一個ぐらいかな。ちょっとエーテルをつけないでガンガン踏んじゃってるんで、まずいかもしれませんけどね。いいですね、来ましたね。これようやくまともな流れ、まともな流れが降臨したかもしれん。技術使い切れたらうまいな。でもバランス的にこれだと無理なんだろうな。やっぱりまあ、どうしてもこうなっちゃうんでしょうね。31位。内角。ああ、いいんじゃない ?OK、OK、よき。よき、よき、よき、よき。牽制。うん、これでいいですね。いいんじゃない、いいところにバチバチ来ている。ようやく来ているか。やる気を返してくれ。そして
やる気を返してもらえた。そして変化球が全く伸びてない。面白すぎる。つえー、何これ。やべえ。これは通すしかないやつ来たな。皆さんお祈りください。私はこれは行きます。これは当然ながら行きます。あ、これいかんかったらね、もうパワープロしてるあれがないよ。これを避けてるようじゃパワープロしている意味はないですね。うん、これはマジで行くしかないな。よーし、来た。通していく。強っ。これすごいね。あー、鳥、いや 99% は無理無理。これはさすがに僕には無理だけど、これは通せない。からの、お、アンドロメダ、アンドロメダ確定しときたいな。ここなくなりそうか。ブレイン入りました。うん、お休みターンですね。ブレイン使いてえな。ちょっと筋力やばすぎるな。筋力がやばいんですが、まあ現状どうでしょうね。正直わからないですね。いいのか悪いのか、果たして。うん、なんとも言えないとこだな。うわー、不眠症。そう、ボコボコにされたんだけど。お、強え。パックはいい感じ。やる気が戻してほしいな、早く。125うまいんですけど、ちょっと一回不眠症どうにかしないとやばいな。 OK。 おお、まあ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 、踏むとこが他ないって感じかな。すごいねこれ、変化球マジで1ミリも伸びないんだけど。ポンコツ。マジ。神やん。神回復。そしてサクッとアンドロを取っていく。このムーブ。うん、どうやいいですね。マジか。来ましたね。ようやくだね、君たち。君たちようやくやる気出してくれたね。いいよ。そのやる気は誰かに伝わるでしょう。超綺麗。さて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 、綺麗に使い切りたいな。ちょっと変化球上げていかないとな。999だけ使えばいいので。あと74。オッケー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 。いいね。122。ちょうどいいんじゃない？ 11 ぐらいだったら。低め。悪くはないんじゃないですかね。これで、ファントム3体入れるから。イベント、誰だろうね。あんまり把握してない。さすがにこれは自分で行こう。23000点。で、ファントム来る。うん。はは。オッケー。いいですね。筋力か。はい、今筋力いっぱいいったな。すんげえ点出てるわ、このセクション。行きましょう。
あー、終わりそうなやつが一個もないっていう、やばいことになったんだ。つえつ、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 つえ。いいね。ちょっとこの辺からは割とバランスが難しくはなってくるので、筋力もね、おいそれおいそれ使ってるとおかしなことにはなるかなって思ってます。ここまではね、まあ本当によいしょよいしょでよかったんだけど、うん、精神か、これは取りましょうかね。OK。で、これはいらん。正直、新規インする意味あんまり感じないな。ただ、そうするとエーテルをうまく取れ、おお、すごいね。筋力欲しかったけど。開眼するか、さすがに。海岸、ちょっと筋力入れてもらえないときついな。うん、海岸しよう一回。精神系がいいな、できたら。はい。ミスターゼロ、確定。ミスターゼロ。もう一吸収。いくか。58。なんかギリギリ届かねえな。うん、ギリギリ届かんな。58か。なんかうまいこと58点ってあるけど、奪三振か。連続球種と、マインドブレーカーでいいかな。で、海岸もう一発やって、200、300、まあ、ちょうどいいぐらいかな。480、90、ダメだわ。うん。これで、海岸しましょうかね、一発。精神残せば、うまく、おお、海岸終わっている！ウケる、海岸終わっとったわ、まさかの。となると、荒れ玉とかかな、なんか後ろの方を処理していく感じですかね。安全圏打たれ、ポーカーフェイス取っといてもいいな。で、狙え投資って感じですね。投資狙いでこんな感じでいいかな。暴れ玉、まあなんか、暴れ玉と、あとは、フロスキャノンはちょっと厳しいかもしれないですね。暴れ玉いけたわ。クロスキャノンがきついのか。うん、クロスキャノンはマジできつわ。進化。やっぱ筋力がこの時点ではめちゃくちゃ欲しいな。暴れ玉。新規インできないな。ちょっとなんとも。エーテルあるところで筋力は欲しいんですけどね。めちゃくちゃ。おー、素晴らしい。ナイスパーコ。270、90。ちょっと技術。技術をどうしてくれるのか。ダサンシン行くか。いや、やりすぎだわ。大丈夫。きっと筋力は来るさ。っていう振り方をします。97か。精神やべえな。要所。OK。今、爆弾ついてると思いますね。で、いいね。めっちゃ強い。これは取っとくべし。344。344か、すげえな。技術、さばけないですね。どう頑張っても。
うん、これでいっぱいいっぱいかな今。あんまり変な動きするとお菓子山となるんで、これでいきます。いやー、筋力のファントムタックお願いします。クロスキャノンいけた。そしてスープいけた。来たか、強い。来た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 。ワンチャンあるかも知れませんね。ここで800点マジでかいな。パワコを取れれば神だけどな。こいつはさすがに最後まで見ていいんじゃない？普通にいい感じよ。メンタルに、メンタルに。君はメンタルに来ないと。ちょっとパワコーのテーマだけ最後取ってなんかできたらかなり面白いんだけど。これメンタルもらってもしゃあねえんだよな。ただちょっと可能性は残しておきたいかな。ファントムタック一発なんか欲しいな。 OK、 うん、いいんじゃないですか。そこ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 っぽい感じの二刀流。うん、行こう。あ、ちょっと精神があれだな。した方が点数は入るかなって思う。うん、これ338だけどさ。ここを取った方がなんかうまくはいくのかなっていうふうには思っていたりします。正直これ小田切がメンタルになっちゃったんで、ね、うん、残り体力とか考えてもあんまりこう、理想って感じではないかな。ただまあ取っていいかもな。さすがにここで日和必要はない気はする。うん、これは行きますわ。ポーカーフェイス火消し。なんか起きてろ。おお、悪くはない。パワコー行きます。で、なんか起きたらうまい。なんか起きたらうまい、これで。これでなんか起きたらめっちゃ激アツい。ピンチ入んなかったんだな。まあ、一応コツ待てますけど、変化点使うからな、これが。なんとも言えない感じはあるけど。OK。おお、ピンチ入ったわ。待ってよかった。ガシガシサクっていきましょう。対左は取っていいね。ハイスピン。なるほど。技術精神がちょっと余りそうかな。まあ、筋力のでかいのが、今は理想なのかな。いきましょう。はい、勝てました。オッケー。さあ。最後変化。うおっ理想のやつ来たわ。理想だけどこれさ、ポイント吐けねえんだけど。100%。あ、こうなったら、取ります。こういう感じで。もうポイント吐けないんで。筋力最後終えるかな。筋力終えたら結構嬉しいけど。まあ技術はこれ112にして、で一回ここまで確定して、まあちょっと慎重に考えたいね。まあこれは狙ってたんで、急速化あとは変化、まあどっちか来てほしいなって狙ってたんで、まあ狙い通りっちゃ狙い通りですけど、ただまあ何を振るかは結構難しいところですね。変化踏んなくてもいいと思うんだけど。多分、精神ガンブリかな？格ガンブリでいいんじゃないかな。まあ多分、こういう感じの振りにしといて、あとは、まあ、お祈りというか。あ、ジャイロボール取れるじゃん、ちょうど。いいじゃん、これ。かなりいいじゃん、これ。どうせスタミナも上げそうな感じあるけど。どっか ?106。いいんじゃないこれ。この、結構綺麗に触れてる。
いいですね、素晴らしい。 OK。 あとは筋力とにかく欲しいですね。一回休みます。筋力ですね、とにかく。さすがにこれ怪物吸引とハイスピンか、残り、まあ大丈夫か、これ振ってて。うん、いいんじゃない。うん、ここもサクリで攻めます。ちょっと負けるかもしんないですけど、負けたら笑ってやってください。いきましょう。よし、いいね。さあ、休息来い。いやー、変化じゃないんだな。まあもう筋力しか欲しくないと思うので、私はここで必殺遊ぶを使います。で、A 削ります。当然当然当然のように削る。あ、ちょ、ポイント足んねえのかお前お前ポイント足んねえのか。角振りたかったんだが。あー、技術ちょっとはみ出すけどいいかな、これで。まあ査定を追い求めるんだったらミートカーソル振っといてもいいですけどね。あ、ちょっとだけ。うん、ほんとこれくらいだな。いいんじゃない。こーい、筋力こいて、すんげーの来たな一番最後に、一番最後に笑っちゃうの来たな。これ多分足りる。え、344? マジでめちゃくちゃ入るやん。あー、そうか、まあこれでいいかな。技術精神カンストしたんだけど。ナックルカーブ意外と伸びましたね。まあ限界かな。ミートとか振ってもいいんですけど、やっぱりまあ最後はこれはもうしょうがないって感じでいきますか勝てました。マジで頑張ったね。よし、オッケー。まあそこそこだとは思うんだけどな。先発全然技術精神入んねん。37,210 点ですね。まあまあ出たんじゃないですかね。ということで振っていきましょう。はい、では行きましょうか。まあ点数が結構余っちゃったからね。1240点もあったよ、これ。はい、ということで PE2 でしたね。やっぱりこんなもんかなっていうところでしたけど、まああとはやっぱり噛み合いなんですよね。結構そのなんだっけ、2時間ぐらいやった時に1人惜しかったやつはめちゃくちゃバランスも良くて良かったんですけど、まあ、今回はやっぱ技術精神結構余っちゃったんでこんな感じなのかなっていうイメージでした。なのでまあ具体的に何でしょう、その各集客に結局こう伸ばしていく形になるので、まあそこの急速変化がね、うまくいけばまあもっともっといい選手はできるんじゃないかなっていうふうに思ってます。はい、いやー、だってこの選手、この選手がさ、金徳かけとさ、僕の、この選手に劣ってるっていうね。見れるかな、これ。あ、見れるか。これ怪物球威取れてなくて、同栄完走しなかったんですよね。これで、これで P4 の手前まで来てるんで、やっぱり、その、奥深いですよね。まあ今は経験点出る方がっていう、74までいってるからね、こっち。はい。っていうことなので、なんかその高みを目指す方はね、こういう感じのサクセスをしたらいいんじゃないのかなっていうふうには個人的には思ってます。まあ、まだ残り12時間あるので、できる限りはね、頑張ってやろうかなっていうふうに思ってます。まあ今日はもうすでに1時40分とかになってるんで、まあ皆さん今日はゆっくり寝ましょう。
まあ、日々頑張っていきますので、引き続き応援いただければ嬉しいかなというふうに思います。今回の動画は、動画じゃないですね。生放送は以上になります。皆さん、お疲れ様でした。ぜひぜひ、ゆっくり休まれてください。ということで、お疲れ様でした。